湖サイマー湖、フィンランドで最大の湖、ヨーロッパで4番目に大きい湖湖は、湖沼のうち比較的大きなもの。湖沼学や、陸水学に基づく分類、水質、形成要因などについては、湖沼も、参照のこと。中国において、湖とは陸地を広く覆う水域を表す言葉であり、特に、中国最大の湖であった、道帝湖のことを指して用いられることもある。 例えば、道帝湖の南北に位置する地域は、湖南省あるいは、湖北省と呼ばれている。日本の湖は、水海の意味で、広い水面のことを、古くは、宮、海といった。また、海水の水域を、潮海と呼ぶのに対し、淡水の水域は、大海と呼ばれており、もともとは、琵琶湖のことであった。滋賀県の琵琶湖は、日本最大の湖である。 大見国の国名は、大見に、こう当てたものと言われ、一説には、とうとうミ国の国名は、とうツオウのことで、浜名湖に由来すると言われている。古小学では、植物が侵入できないほど、深い水底を持つかどうかで、深いものを湖と浅いものを沼に分類するが、この分類は固有の地名には当てはまらない。例えば奥日光の菅沼などは、水深の深い湖である。ただ、 福島県の小宅沼が翔宅湖、静岡県の狸沼が狸湖となるなど解消する地障が増えている。また、湖と海の概念の区分も言葉の上で必ずしも明確でない。ドイツ語 C には湖、海の両方の意味があり、フッツメール、西マール、イマーレ、ドクミーアは海を意味するのに、道語源のランメアが湖の意味でもある。カスピ海。 アラル海のように、外目と一切のつながりを持たない湖に、海の故障がついている例もある。湖は、その深さと、性質さのため様々な伝説が語り継がれてきた。世界中の多くの湖には、怪物や神聖な生き物が住むという伝説があり、離れた場所にある湖が地下でつながっているという、伝説も見られる。石くくるや稲わしろなどには固定に沈められた町や、 村についての伝説が残されている。美しい湖はしばしば宝石に例えられる。例えばロシアのバイカル湖はシベリアの青い真珠、トルコのエイリギル湖はアナトリアの青い宝石と呼ばれる。波浪の穏やかな湖はしばしば水運のために利用される。特に五大湖や太湖は周辺に運河を巡らせ、地域における重要な輸送拠点となっている。ボーデン湖は ラインガー水運の拠点であり、チチカカコは、ボリビアとペルーを結ぶ重要な交通路の一つとなっている。日本においてもビワ湖はかつて、北陸地方と機内とを結ぶ輸送路として利用されていた。ありがとうございます。